こんにちは、青森の小野です。先日バグトラックで雪中キャンプやってきました。ソロキャンプだったんですけどもね、めんどくさらないでがっつり道具を持ってって結構豪華にやったんですが、今回の動画はその後編になります。朝起きたらね、もうほんとちょうどいい感じに雪が降って積もっていたので、まったりした朝の雰囲気楽しんでもらえればなと思います。
はい、今回最後に紹介するアイテムはこの超小型の焚き火台ですね。ナチュラルドロップっていう会社のやつなんですけれども、この会社のね、以前コットンも紹介させてもらったんですけども、結構縫い目とか袋まで作りがしっかりしてて、個人的には印象がいいなっていう会社です。で、小さい袋の中に風防とか焚き火シートとか必要なものが大体全部揃って入ってます。で、焚き火台の本体が本当に小さくてですね、で組み立てる時に若干ややこしそうに見えるんですが、これもよくできてて必要な方向にしか動かないようになってるので、説明書を全く見なくても初見で組み立てられるっていう、そんな作りになってます。でしかもパッと見ちょっと貧弱そうに見えるんですけども、触ってみるとかなり頑丈で、結構な重いものを乗せても耐えられるっていう、そんな感じです。でね、多分シェラカップとかが乗せられるように、ああいう上の段にも乗せる網ついてくるんですけども、あれあんまいらないですね。こうやってバナパトとかでやった方が使い勝手いいです。ただね、一箇所この網の端っこの輪っか、これがね結構耐久性弱くて力かけると外れちゃうので、そこだけ扱いは気をつけなきゃなっていう感じですね。はい、というわけでこの絶妙なサイズ感の焚き火台、気になった方は概要欄にリンク貼っておきますので、ぜひ見てみてください。以上、青森の小野でした。最後までご視聴ありがとうございました。